はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。ヤッスーでございます。白血病、闘病生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、白血病や癌になってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらいますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信のきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いします。はい、人間の体は元気に活発に動くと心臓の動きが速くなることがあります。動くのをやめるとゆっくりになります。体の内外も関係なく同じことが起こります。今日はそのことについてお話しします。入院中に看護師さんとこんなやり取りがありました。それは僕がまだ骨髄移植をする前の話です。僕は抗がん剤治療のために、個室の無菌室に入ってました。そこは普通の個室と同じようにトイレが備えられていました。そしてあらゆる菌を無菌化できる超大型空気清浄機が24時間フル稼働している、そんなお部屋でした。そんな隔離されている部屋なので、もしも体に何かあってもすぐに看護師さんが発してくれるように、僕の体には心電図モニターの送信機というのがね、ペタペタと貼られていました。心電図モニターっていうのはナースステーションにある、画面のことですね。その画面を見ながら個室に入っている患者さん、僕らみたいなね、患者さんの心臓の心拍数などをね、24時間管理してくれています。もし異常があったとしたらアラームが鳴るんですよ。でそのアラームが鳴ったら危険な状態なので、看護師さんがすぐに駆けつけてくれるっていう優れものです。そのようにね、大切な体をですね、大切に扱ってもらっていたある日ね、僕は、点滴をぶら下げて、こうね、点滴を手にね入れながらね、いつものようにトイレに入りました。いつものようにズボンを脱ぎ、いつものようにパンツを脱ぎ、いつものように便座に座りました。しかしその日は少し様子が違いました。おかしいなぁ、なんでやろう、なかなか出てこないんです。もうすぐそこまで来てんのに今日はなんで来えへんねやろう、僕は考えました。そしてこう思ったんです。そうや、出せばいいんや。僕はね、抗がん剤治療のために長い入院生活で消耗してしまった体にね、今残っている力をフルに振り絞って、そのようにね、余韻に浸り終えた合計時間30秒の戦いを制した僕は、気持ちを落ち着かせてトイレットペーパーを手に取り、全ての項目を終えてトイレからね、出まして、ベッドに戻ろうとしたその時、ガラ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 、看護師さんが部屋に飛び込んできたんです。ヤッスーさん、大丈夫ですか？どうしました？僕、うんこしてただけなんですけど。そうなんです。トイレでの30秒の戦いで、僕の体の中は活発に動いたんです。心臓の動きが速くなってナースステーションにアラームが鳴り響いたんでしょうね。運行してただけなんですけどね。でも看護師さんが来てくれてよかったんですよ、ほんまに。この排尿排便、おしっことかね、うんことかをするときってね、出すまでにですね、血圧が急上昇するんですよ、人間の体ってね。出したら急激に下がってですね、人によっちゃ失神する人もいてるんです。転倒してね、頭打ったりして怪我したりって、危険なのでね、看護師さん来てくれてよかったなと、ちょっと思いましたね。最近トイレの個室に呼び出しっていうボタンとか紐とかあるでしょ、そういう事故が増えてきたからね、こうついたらしいです。話はそれてしまいましたけども、ちょっと心臓の話でしたね。皆さん気をつけましょうね。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思ってもらいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。